海賊王、集めた宝はどこに隠したんだ。あんたは手に入れたんだろ、あの伝説の大秘宝、あの一つなぎの大秘宝、ワンピースをよ俺の財宝か。欲しけりゃくれてやる。探せ。興味はねえが、あの宝を誰かが見つけた時、世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは